武田塾中森の参考書だけで合格点を取る方法。それでは早稲田の政治経済学部の日本史の勉強について話をしていきたいと思います。日本史についてですが、特徴がまあものすごく分かりやすい、形式になっているんですが、まあ、出題される問題が全て資料、歴史の史の方の資料ですね、資料形式であるという点と、まあ、論述が出るというこの2点が、非常に重要になります。なので、まず早稲田の政治経済学部の日本史を点取ろうと思ったら、まあ、早稲田レベルの、問題集をしっかり終える、プラス資料対策と論述対策をちゃんとやっていくってことが、重要になってきますかな。問題の用語だったり設問そのものに関して難問が出るというわけではありません。政治経済学部の特徴である、まあ、合格点高めっていうところもあって、まあ、比較的標準的な問題、もしくは早稲田のレベルさえできていれば、まあ、標準に取れるような問題で、基本設問は構成されてますので、そこを確実に取っていきましょうということですね。で、合格点ギリギリさえ取れればいいという、人であれば、まず参考書としてやんなきゃいけないのは、まあ、通常のルートでいう実力をつける100台まで、要はマーチレベルまでの参考書は年号資料を含めてちゃんとやっておく。で、ここでその武田塾の基本的なルートをやっておくだけでも資料の対策は兼ねられるので、そこまでを確実にこなした上で、過去問と論述対策をやっていきましょう。で、論述対策に関してなんですが、論述用の参考書を、まあ、やれるならやった方がいいんですが、基本的にはその論述そのものが長いわけではないので、用語をちゃんと、つないで書いていければ、十分なので、言葉の意味などをね、正確に把握して一問一答だったりとか、もしくは、教科書などでしっかり用語そのものの意味だったりつながりを確認して、説明ができるようになっていけば、まあ普通に文章をつないでいけばちゃんと満たせるような、回答の条件を満たせるような、ものなので、論述専用の対策を、がっつりやるというほどではないというものですね。少なくとも合格点ギリぐらい、まあ7割、前後できれば、まあ、75% ぐらいを取っていくっていうことであれば、そういった勉強法で、十分だとは思います。で、合格点を確実に超えたい場合にはですね、資料問題の対策というのが非常に、重要になってきます。これはまあ7割の時点でも同じ話なんですが、資料問題に関してはですね、資料そのものは問題集がルートに入っているので、それをやっていけばできるようにはなるとは思うんですが、ただその資料の使い方の部分が問題になりますかな。というのは、資料というのはまあ覚えとけばいいっていう部分と、その場で考えなければいけないっていう、まあ両方の資料があってですね、まあ早稲田の政治経済学部に関しては基本的に覚えてれば大体のものはいけるものにはなるし、まあどの資料か判断できれば大体対応はできるんですが、その場である程度読まなきゃいけない、見たことない資料というのも多少出てきます。で、そうなってくると、それまでに覚えたなり解いたことがある資料のヒントとなる部分、要は資料をヒントとして考えるってことができるかどうかが、そういう初見で出てくる資料に対しての対応ができるかどうかの分かれ目になります。で、これがちゃんとできるかできないかが合格点に確実に乗るかどうかの分かれ目になる可能性が高いので、このその資料から情報を読み取ってヒントとするっていう練習を重点的にやっておいた方がいいと。で、もし参考書として追加でやるとすれば、眠れる夜の土屋の日本史という、まあ、これはちょっと書店なんかでね、まあ、手に入りますが、まあ、割とその珍しい参考書ではあるので、まあ、やりたい場合にはそちらを入手しておくといいかなというふうに思います。まあ、ただ資料の、通常のルートで出てくる日本史資料問題一問一答完全版をしっかり設問の方も含めて、設問の答えを暗記するんじゃなくて、設問の答えを資料からちゃんと分かるようにしていったりっていうことを練習していくことができていれば、十分やりきれるとは思いますかな。はい。で、もし論述を対策したいという場合にはですね、こちらはまあ実力 つける100台をやっていれば同時に、こちらも出てくるのですが、なので特別その追加でやりたい場合などでなければこちらで、対策は、してますので、まあ政治経済学部に出てくる論述だったらこれだけでも十分といえば十分なんですが、追加で論述の参考書をやりたい場合には、考える日本史論述という参考書をやって、
こちらで論述の考え方とかを学んでおきましょう。ただ正直オーバーワークになる可能性は大なので、論述で確実に点を取りたい人がやっておくといいかとは思います。まあ、ただそれよりは用語集などで、用語とかをちゃんと調べておいたり、して、記述ができるようにしておいた方が、よりいいかなというふうには思います。で、点数を稼ぎたいという場合ですねに関しては、先ほど言った眠れぬの知らん日本史は、しっかりやっておいた方がいいというのと、あとその選択肢なんかで、回答以外のものもしっかり知識を入れておいた方がいいというのが、割とあります。割と問題そのものは簡単なんだけど、用語は知らないのが出てるみたいなケースが、割と政治経済学部の問題はあるので、このあたり正直その正解選ぶだけだったら知らなくても何とかなったりもするんですが、ちょっと取らなきゃいけない、稼がなきゃいけないってケースになった場合には、そういう知らない用語とかが今度はその設問の正解になったりするケースというのもありえますので、このあたりが、ちゃんと対応できるようにしておく、ことと、他学部で、同じように早稲田で聞かれたような問題がちゃんと対策できているかどうかが非常に重要にはなってきますので、基本的にはその答えの正解以外の用語もしっかり詳しく調べるようにすることと、あと他学部の問題、まあ教育小社会、文工文あたりですかね、このあたりの問題などをしっかり、解いていって、ちょっと自分が解けないなっていう問題が出た部分とかを、ちょっと対策すればいけそうだなってところから、徐々に取って、増やしていくっていうことをしっかり、やることが、重要だと思います。日本史のね、問題に関しては基本政治経済学部に関しては100題さえしっかり、徹底的にやり込んで、資料問題だと対策しておけば、まあ合格点まではなんとか、それだけで持っていけると思うので、それ以上稼ぎたいかをね、他教科との、兼ね合いで考えてみてください。以上が、政治経済の日本史の勉強法となります。